ベタベタベタしてるとこがあって、うん、そこにね、黒い蝶々がすごいいっぱいいたことがあって、あ、それは幻想的ですね、うん、で、その水がやっぱりいいのかなとか思って見たけど、そういう場所があったり、あ、すごくいい場所結構ありますよ、うん、秘境ですもんね、完璧にね冬は閉ざされた、そこなの、はぁ、本当山の仕事するか、水汲みするぐらいしか人来ないです、あ、水汲んだりするとこはあるんですか、水汲んだ